はいどうも、JMK ライドのファルコンです。フリースケートの練習方法やコツなどを教えてます。今回は540以上回る練習方法について説明したいと思います。540以上、1.5 回転以上を回るためには、回転の基本となる180、あとは360が安定して回れる必要があります。360、1回転ですね。1回転の回り方としては、別動画でも説明していますが、フロントサイドの180、それとスイッチのバックサイドの180を一つの動作にまとめて回るっていうやり方でしたが、540以上、1.5 回転以上回るときには、回転するときの重要となるポイントが変わってきます。じゃあどのように変わってくるかというと、まず前足を背中側の方に開きます。後ろ足をお腹側の方に開きます。この状態にして、後ろ足と前足、あと頭を一直線に並べます。この状態で腰を回すと、このように回ってくれます。あとは、コンパスの原理と同じで、軸がしっかりしてないと両足がきれいに回ってくれません。なので重心の位置もポイントになるし、あとは足だけ回したところで回転はうまくできません。上半身と下半身の連動も必要なポイントとなってきます。あとは360の練習方法の中でも説明していますが、回転トリックは回転を始めてから足を返すところまでが一つのトリックになるので、回転の最中に途中で足を返してしまって連続で続けたからといって成功ではありませんので注意してください。ではまず回転に必要となる足のスタンスでバランスが取れるようにしていきましょう。ではやり方ですが、まずは前足を背中側の方に開いて置いておきます。で後ろ足をお腹側の方に開いて置いておきます。でこの状態で止まっている状態で、デッキに乗ってバランスを取ってみましょう。はい、次は、止まっている状態ではバランス取れるようになってきたと思うので、今度は滑っている状態でも、同じスタンスにして立てるかどうかを試してみましょう。今度は180で回れるところまで回ってみましょう。だいたい270度ぐらいまで回れるんですけれども、その270度回るまでの間に回転で必要となる足のスタンスにどこかしらのタイミングでなるはずです。足が揃うタイミングについては人それぞれ違います。私の場合は270度のところで揃いますが、自分自身ではどこのタイミングで揃うかを確認してみてください。足が揃うタイミングが分かったら、回転している最中にでも、同じ足のスタンスにして、バランスをキープできるかどうかを試してみてください。はい、ここまで来たら、回転で必要となる足のスタンスでのバランスの取り方はもう大丈夫だと思います。回転に必要となる足のスタンスで、今度は回る練習をしてみましょう。じゃあ具体的なやり方なんですけれども、まず手すりのあるところに行ってください。まず手すりをお腹側にしてください。で回転で必要となる足のスタンスにして、立ってみましょう。でその際手すりを持つ手は進行方向と逆の後ろ側の手で持つようにしてください。でその状態で、重心となる頭の位置は変えず、足のスタンスも変えず、腰を回すようにしてみてください。そうするときれいに半回転回ります。でその際、お腹側にあった手すりが、背中側に移ります。そうすると手すりを持っていた後ろ側の手、これで手すりを持てなくなるので、今度は半回転した時には前側の手で背中側で手すりを支えるようにしてください。最初は半回転ごとに止まって、回転の仕方を覚えるのと、あとは重心の位置がずれてないかを確認するようにしてみましょう。それに慣れてきたら、重心の位置、足のスタンスを変えることなく、連続してできるようにやってみましょう。ここまで来たら、回転で必要となる足のスタンスでバランスが取れていて、回転で必要となる動作も分かってきていると思うので、
自走の中で自分が回りたいところまで回るように練習してみましょう。はい、ここまでの回転するために必要な基礎練習をやった上で、実践してみたけれどもうまく回れないという方もいらっしゃると思います。その方はこれから紹介する4つの失敗例のどれかに該当すると思います。それぞれの失敗例について何が悪いのかと何を改善すべきかを説明していきますので参考にしてみてください。はい、これは回転している最中に回転で必要となる足のスタンスが途中で崩れてしまっています。回転し続けるためには前足と後ろ足、頭、これが一直線に並んでいる必要があります。これが少しでも崩れてしまうと回転が減速する、もしくは回転が止まってしまうことになります。途中で微修正で一回外れてしまって元に戻してまた回転させるっていうことも可能なんですが、やはり外れてしまった時点で減速はしてしまうので、より多く回転したい方はなるべく足と頭が一直線になるようにしてみましょう。はい、これは軸がぶれているので回れません。綺麗な回転をするためには、軸の位置が円の中心にいて、足がそれぞれ均等に開いている状態で回ることによって、綺麗な円を描けます。重心が前足後ろ足に寄ってしまっていると、軸の位置が円の中心じゃなくなります。なので綺麗に回れなくなります。なので、回転軸の中心に上半身と頭を持ってくるようにしてあげてください。また、上半身が斜めに傾いていてもきれいに回れません。なので上半身は、地面と垂直になるように体を起こして回転するようにしてあげてください。はい、これは上半身と下半身が連動していないのが原因になります。下半身だけを回そうとしても上半身が回っていないと当然回転はうまくいきません。逆も同じです。上半身だけ回そうとして下半身が動いてなかったら当然回りません。いっぱい回転しようとするほどやりがちなことなんですが、初動の時に思いっきり腰を回せば回るわけではありません。回転し始めるタイミングで思いっきり腰を回してしまうと、上半身下半身がその腰の回しに追いついていないので反動で元に戻ってきます。雑巾を絞って手を離すと雑巾が戻ろうとする原理と一緒です。回転をスムーズにするためには足の位置、腰の位置、肩の位置、これを一直線に並べて回るようにしてあげてください。この足、腰、肩を一直線に並べるっていうイメージなんですが、腰をひねろうとする考え方ではなく腰を開くっていう風な考え方でやるとやりやすいと思います。はい、これは回転に入るまでの自走のスピードが速すぎます。極端に言ってしまえば、止まっている状態でも腰を回転させる勢いだけで、3回転くらいは回れます。なので、自走の速度を上げたところで回転がより多く回れるかといったらそうではありません。むしろ自走の速度を上げてしまうと、回転で必要となるベースの180、360の安定度が低くなります。なので自走のスピードを上げることを意識するのではなく、
回転をいかにスムーズに回れるかの方を意識してやってみてください。自走のスピードを上げないと回れないような人は、失敗例のこれまで説明した123のどれかに該当すると思うので、その注意点を確認して直すようにしてみてください。はい、最後にまとめです。540以上回るために必要な重要ポイント。1つ目、足のスタンス。2つ目、重心の位置。3つ目、上半身と下半身の連動になります。はい、このやり方をやってれば、だいたい3回転、4回転ぐらいは回れるようになると思うので、自分が目指しているところに向けて頑張って練習するようにしてみてください。今回の説明はこれで以上になります。また見てください。